くお願いします。お願いします。これは皆さんのクリエイティビティに迫るインタビューです。まずは自己紹介をお願いします。スケートボーダーの堀米優斗です。はい、よろしくお願いします。お願いします。写真家映像監督の奥山由樹です。お願いします。集中したい時どんな音楽を聴きますか？僕映画のサントラが多いですかね。なんかそれこそスパイク・ジョーンズのハーっていう映画があって2013年とかなんですけど、アーケードファイヤーっていうバンドがサントラ作ってて、はい、それすごい良くてそういうの聴いたりとか。どういうの聴いてます？集中したい時。ボード乗ってる時って結構いろんなこと考えるのか、なんかもう乗ってるっていう状態だけにフォーカスしてるのかって。いや、まあ、トリックのことだけを考えてますかね。逆に他のことはあんまり考えてないっていうか、できるかわからないっていう、そのやっぱ恐怖感とかとやっぱ戦ってる感じっていうか、不安とかはやっぱあるし、まあそのトライする前まではやっぱ一番最悪なこき方を想像しちゃったりとか、怪我しないかなとか、そういう不安は結構考えちゃう時はあれですかね。あ、やっぱそういう不安は当然あるんですね。そうですね、まあでもその中でまあトリックにはすごい集中して、まあ、ある程度覚悟を決めてっていう感じですかね。まあ、でトライして、まあ、その場で対応していってみたいな。あ、そうなんだ、はい、場所とかも他の人が滑ってないところで滑りたいとかあるんですか？やっぱ有名なところだとある程度やっぱ技も写真も映像もすごい出てるんで、本当にそれを越す技だったりとかクリエイティブな感じでやらないといけないんですけど、新しい場所を見つけたら、まあ、すごいオープンな感じなんで技は自分で何でもできるっていうか。なんかそういう、 こう新しいことにチャレンジするのが基本的な精神性としてある感じがすごいやっぱかっこいいなと思って、僕も撮り方とかこう人がやってない撮り方で撮ってみたいとか、なんかまだどうなるかわからない手法でこうチャレンジしてみたいみたいな気持ちが常にあるんで、なんかあんま同じ手法で撮るっていうのがやりたくなくて、なんかそういうのもまあ、ちょっとこうスケーターの方のそういう発言と か考え方とか聞くと、なんかすごい、まあ僕はスケートはできないですけど、なんか精神性みたいなところではすごいなんか共感するところがあるというか、なんかいいなと。普段どんなことからインスピレーションを得ますか？普段のその生活からやっぱりインスピレーションは常にもらってて、まあ、その中でもやっぱ人と会ってインスピレーションもらう時もあればって、まあ、もう生活の一部っていうかっていう感じですかね。スケート以外でなんか好きなこととかあるんですか？まあ、バスケしたりするのもすごい好きだし、自然を見るのは好きですね。自然な場所に行ったりとか、ね、この前スイス、まあ、大会だったんですけど、行ってなんかブドウ畑に囲まれてるとこでなんかエアビーみたいのを借りたんですけど、すごい良くて、すごい大会だったけどなんかリラックスもすごいできたっていうか、はい。2人の仕事における最も不可能を可能にしたインポッシブルな経験を教えてください。やっぱ僕その写真も映像もやってるんですけど、その写真の中でも商業的に撮ることと自分の作品として作ることみたいなのがちょっとこうジャンルとしてまた違うところがあったりして、はい、で映像の中でもミュージックビデオもあればコマーシャルもあれば映画もあったりとかで、結構本当にそのなんかいろんなジャンルをまたがって活動してるんですけど、なんかそれがやっぱこう周りからするとやめた方がいいとか、どれか一個に集中した方がいいとか、いや自分で言うのは恥ずかしい、まあ、ここまでいろいろ横断できるのは結構なんか珍しいのかなみたいな気もして、できる限りなんか一つの場所じゃなくて、はい、いろんなところで活動したいなっていう、まあ、もちろん
それでじゃあいきなり陶芸とかやるってわけじゃないですけど、写真とか映像の中でできる限りジャンルレスに自分がやりたいことを突き詰められるといいなみたいな、なんか僕以上にそこまたげてる人はあんまいないんじゃないかなっていうのは、なんか世界的に見ても結構自信があるというか、な気が。今まで出会った人の中でかっこよかった人は誰ですか？まあ、やっぱスケートボーダーになっちゃうですかね、僕の場合は。憧れのスケーターとかに、まあ、初めて出会えた時は感動したし、まあ、その人の滑りをずっと見ちゃってたんですけど、まあ、やっぱり映像で見るのとやっぱ生で見るのはまた全然違くて、まあ、結構本当にすごい衝撃的だったっていうか、滑り方だったりとか、まあ、映像とはまた違う、まあ、力強さだったりとか、まあ、その人はシェーン・オニールって人なんですけど、まあ、今もその憧れのスケーターでもあるし、まあ、今一緒に仕事っていうか、まあ、チームもやってるんで、まあ、すごいリスペクトする存在ですかね。一緒にチームをやってるんですね。そうですね、ボードブランドのあれを、はい、まあ、ほとんどその人が動かしてるんですけど、まあ、一応僕もそのライダーの一員でっていう感じですね。でもそういう憧れの人の仕事というか、こう滑りをね実際に目の当たりにした時ってめっちゃ感動しそうね、なんかパワーを感じそうな気がします。そうですね。逆に言いますか、かっこよかった人。なんかヘアメイクの方で鴨克也さんっていう、もう今亡くなっちゃった方なんですけど、鴨さんと仕事をしてた時はすごいこんなにこう本気の人っていうか、まあみんな本気なんですけど、なんかやっぱこう自分が思うかっこいいとか綺麗とか、そういう自分の美意識をちゃんと正面から世の中に提示できる勇気を持ってるっていうか、なんか本当にかっこいい作り手の方だったなというか、なんかもっとね生きてるうちにもっと話したかったなって思う方ですね。こうファッションショーのヘッドピースとかを作ったりとか、はい、まあ、もちろん撮影のヘアメイクとかもやられてたんですけど、本当革新性のあるこうみんなが想像しえないようなヘアメイクを提案した方というか、へー、はい、なるほど。なんかそういう姿勢はすごいかっこいいなっていう。でなんか鴨さんらしいこうそういう斬新だったりとかこう奇抜だったりとかみたいなのもできれば、真逆のすごくこう引き算の本当に削ぎ落としたヘアメイクみたいのもできる人で、なんかそういう両極をなすような要素がこう一人の中にこう混在してるみたいな感じもすごいなんかこう多面的でかっこいいなって思ってましたね。 なるほど。写真やトリックにどんなストーリーを込めてますか？まあ、小さい頃からその、まあ、憧れていたトリックだったりとか、まあ、そういうのって結構ずっと長くトライしてたりとか、本当に、まあ、自分のそのシグネーチャーになったトリックとかもやっぱ本当に何年ぐらいですかね、5、6年とか。そんなかかるんすね。そうですね。5、6年ずっとトライし続けて、まあ、小さい時だったんですけど、やっぱまあ脚力とかもあんまりない時とか、まあ、体がもう出来上がってない時で、まあ、やりたいトリックがまあ思うように全然できなくて、まあ、なんかやりたいっていうイメージはあって、まあ、トライはしてるんですけど、やっぱどうやってもできなくて、だからそのトリックを毎日 2、3時間ずっとやるとかっていうわけではなくて、まあ、本当に、うん、まあ、10分から30分の間とかトライして、なんかいけそうな感覚とか、なんか、まあ、これ頑張ればいけそうだなみたいなのって結構わかるんですけど、うん、まあ、そういうのとかもあんまり
まだない時は、まあ、なんかそういう感覚をまあ掴むためにすごい時間がかかるっていうか、はい、っていう感じですかね。それトリックっていうのは考えた時に何か書き記したりするんですか、それとも頭の中にずっと絵としてこういうトリックっていうのがイメージとしてあって、こう何かイラスト描くとかではないってことですよね。そうですね、描いたりとかはしなくて、まあ、本当にもうイメージですかね、トリックの頭でのイメージで、それをまあパークとか行ったりストリート行った時にトライしてみて、イメージがあってもやっぱ実際やるとそのイメージ通りにはほとんどいかないんで、うん、そうですね、まあやっぱ体でそのどんどん覚えていかないといけないから、でもイメージができてないとやり方とかこけ方とかもやっぱわからないから、ある程度イメージができてないと、うん、その結構怪我につながったりとかって感じですかね。だから自分はかなりイメージはすごい大切にしてますかね。大会ごとに新しい技見せるってかなり、そう、他の選手もそういう感じなんですか。まあ、今は結構そうなってきていますかね。でスケボーのレベルももう本当にすごい、もう結構限界近くまで来てて、まあ、その中でやっぱり大会もいっぱいあるんで最近は、まあ、見てる人たちも、まあ、ちょっとトリックに慣れてきちゃうっていうか、だからまあそこで、まあ、新しい技とかをまあ自分は出してちょっと会場をもっと盛り上げたいなっていうか、まあ、審査はしてる人もやっぱびっくりするんで、スケーターもびっくりするし、まあ、新しいトリックでなおかつ人が真似しなさそうなオリジナルのトリックがなんか結構自分の売りではあるんですか。まあ一人でやりきれることってあんまり、あの写真とか映像の場合はやっぱりいろんな人と一緒に作り上げる感じなんで、その過程でやっぱりこう仲間というか一緒に作ってる人たちとの関わり合いの中で何かしらストーリーが生まれるっていう感じはあって、だから作るものごとにこうストーリーは変わってくるって感じなんですけど、作り上げられた作品の背景にあるストーリーみたいなのはおのずとどんなものであっても生まれてしまうというか、誰かと関わって作ってる以上は見た人が写真とか映像を見てるっていうよりはその背景にあるこうその作った人たちのコミュニケーションみたいなものを見てるのと同じことかなと思ってて、例えば僕が堀米さんを撮った写真があって、物理的には堀米さんが写ってるんですけど、その堀米さんを撮るに至るまでのいろんな人とのコミュニケーションもそこに写ってるって言えるかなと思ってて、そこのコミュニケーションがなければこの写真になってないっていう。だから写真って瞬間ではあるんですけど、その見てるものはその瞬間ではなくて、その瞬間以外のあらゆることがこうそこに集合してるっていうか、その瞬間以外の全てを見せれるような写真っていうのはなんかすごいいいなと思ってて、イギリスのテートモダンでっていう美術館でブルース・デビッドソンっていう写真家のサブウェイっていう70年代のニューヨークの地下鉄を撮ったシリーズがあって、それを高校生の時見た時に、なんか70年代のこともニューヨークのことも知らないのに、なんかその当時のこうニューヨークの音であったりだとかこう匂いみたいなことも全部感じれた気がして、なんかその時にすごい写真ってそういうことなんだなと思って、なんかものすごい映像的というか、物理的にはやっぱそれ写真という一枚を見てるんですけど、なんかここで見てるものは全然もっとそれ以外の物事をバーッて想像してるっていうか、好きな写真はやっぱそういうストーリーを感じれるようなものかなっていう気もします。なるほど。まあ、スケートボードや写真を通してどのようなメッセージを伝えたいと思っていますか。まあ、トリックだったりとか技とか、まあ、やっぱすごい大事なんですけど、その人とのコミュニケーションだったりとか、まあ、そういう
まあ、チームっていうかそういうのもすごい大事なので、まあ、自分もやっぱスケボーからいろいろマナーとか基本的な大人になる上で必要なことを教えてもらったので、まあ、そういった意味ではスケートボードでいろんな人ともつながれて、まあ、いろんな経験もさせてもらったので、うん、なんかトリックとか技だけじゃないのがスケートボードかなって思いますね。うん、言葉とかで論理的には説明しきれないような感動が伝わるといいなっていう、なんかせっかく言語がないメディアだったりもするので写真とか映像ってな気がしてます。あとなんかこう一面的じゃなくてもっとこう多面的な物事を撮りたいっていうか、その人間のもっとこう多面的な部分みたいなのを捉えるのが自分は写真とかを通してやりたいなと思ってて、だからゼロから何かをこう作り出せるってわけじゃないので、なんかあくまですでにそこにいる人とかすでにそこにあるものとかを僕らは撮るんで、だからその人にしかない視点みたいなもの、僕にしか見れない、僕しか捉えてない堀米さんのこう一面っていうのがもし撮ることができたらいいなっていうのはなんか常々思っているという、あ、もちろんそれは堀米さんに限らずですけど、いろんな人を撮る時も、はい、なるほどです。はい、今日の撮影してる時に iPhone で撮ってたと思うんですけど、iPhone で撮ってた理由をちょっと知りたいですね。よくスケーターの方を撮ってる映像とか見ると、あの VX2000 とかこうビデオテープで撮ってる映像とかあるじゃないですか、はい、そういうの見てて自分もそういうビデオカメラ、ちょっと古いビデオカメラとか使おうかなって思ったんですけど、でもこうそういうカメラでスケーターの方を撮り始めた時って別にそういうカメラが当時普通だったからというか、手に入るカメラの中で撮れる一番自然な機材だったんじゃないかなと思ってて、はい、だからそれを現代で言うとなんか iPhone で撮ることの方がすごいニュートラルというか、なんか自然というかだし、じゃあ20年前30年前にスケーターの方を撮るときにその iPhone みたいに例えばこうブレをあれだけ軽減してくれるとか、こう明るさとかを勝手に自動で調整してくれるとか、そういう高性能なカメラはなかったわけで、はい、せっかく今これだけ手軽にあのクオリティの高い映像が撮れるカメラがあるんだったら、なんかそれを使った方が、昔の人は逆にそれがなかったんで、なんか今はそういうので撮った方がなんか得かなと思って、はい、なるほどですね、まあ、時代の流れですね、まあ、軽いですし、なんかすごい走りながらも撮れるかなと思って、あとアプリで加工したりして作る映像っていうのも昔じゃできなかったことができるんで、なんかそれは今でこそかなみたいな気がして選びました、はい、なるほど。じゃあ今日はありがとうございました。こちらこそありがとうございました。ございました。楽しかった。